ということでね、どうも阿部金です。やつフジテレビです。みんな有名なフジテレビですね。で、奥に見えるかわからないんですけど、レインボーブリッジがあります。ホテル行ってこい。なんか高そうやな、どこもかしこも。やばくないですか。いや、レオ の給料だったね。あれ、これ見たことあるぞ、なんか。あれ、これ紬がさ、なんかちっちゃいけど、これどっかにでかいやつあるんじゃないの。紬、あれ、紬どこで撮ったの、あのでかいやつ。で、僕バスでレインボーブリッジ通ってきたんですけども、いやー、やはり見応えがありますね。レインボーブリッジ、先週レインボーブリッジをあのゆりかもめで通ったよ。ゆりかもめで通るのは良き。ゆりかもめ高いんすよ。高い高いので、あまりにも金を節約したいがためについついバスを使ってしまうという、この貧乏くささね。あれですか、ゆりかもめみたいなやつは乗ったことないんですけどね。高いから乗れないんすよ。いいですね。でも近代感というか、こう近未来感、そんなんしよ、近未来感ありますね。これがフジテレビの、え、すげえすげえしか言ってないんだけど、大丈夫かな。おお、おお、ってエスカレーターで驚いてんじゃないよ。マジこれすげえよ。え、なにこれ、なにこれって言ってね。気持ち悪い。うわ、うにょうにょしてる、うにょうにょしてる。うわ、え、待って、何段階や。もう1段階別が、あ、いった、こっちなんだか。静電気きた。エスカレーターごときにウォーとか言ってんじゃないよ。まだ、すごい、またウォー来るよ、また動く。そんなの、これフジテレビのなんか真ん中突っ切ってるところ。あ、ゆりかもめ行った。静電気やだ。うおうおうわすげえ、うおすげえすげえすげえやばー、うわすごいぞこれ。こんな堂々とアイミス持ってる人間なんかなかなかおらんけどな。え、これすごくない。え、すごい。ここで、あ、ここがちょっと、ここメインストーリー、おお、球体。やばいやんけ、それはアウトや。ピーにピー。でもあそこ550円で入るらしいよ、展望台。はい。まもなく終点です。わ、すごい。富士山の横。え、さっきのこれかよ。ああ。ほら、25階球場、ほら550円って書いてある。いや、俺中学生で行こうかな。300円です。中学生で行けねえから。スーツだ。余計。うわ、すごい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 。これ使うじゃない、あのワンピース。あー、ちょ、うわあ、出た、目覚ましテレビ。あ、俺じゃん。なんでも俺に左を。あだあだあだ。どんな組み合わせだよ。どんな組み合わせだよこれ。やば。マスターマスターマスター。これよこれ、このね。なんか石投げない、石投げでトーン。無理だろ。これ舞う、落ちたらアウトでね。落ちたらアウトです。丸いところ、携帯電話室、名前は正面の、ここが入り口なんで、なんだって。あ、ルフィだ、俺の大好きなルフィ。おね、ルフィかっけえ。すげえ、すげえ、すげえ、すげえ。俺、前世ルフィなんだ。待って、フジテレビショップだって、なんか買っちゃいそうかもしれない。買わないでしょ。やば、あの、いやいや、うん、サイコロの、うわ、超ドラゴンボールじゃん、なにこれ。最悪。ちょっと待って。